皆さんこんにちは、円卓の新太郎です。今回は去年からサービスを開始しました円卓オンライン相談室を体験してみたいと思います。それでは早速始めていきましょう。まずはリコイメージング公式ホームページからサポートの中にある円卓オンライン相談室をクリックします。画面が切り替わったらここでオンライン相談室の予約を行います。予約方法はとても簡単です。ご利用に際しての注意事項が記載されておりますのでご確認ください。今回はカメラ内ロー現像のやり方を聞きたいと思いますので現行製品使い方のご相談をクリックします。カレンダーでご希望の日時を指定します。予約フォームに必要事項を入力し次に進みます。ご入力内容を確認し個人情報の取り扱いにチェックを入れて予約を完了します。予約が完了するとメールが届きます。予約時間になりましたらメールに記載された URL より入手します。それでは実際に入ってみましょう。今日はよろしくお願いします。お願いいたします。警報買ってカメラ内ロー現像のちょっとやり方がわからなくて教えていただきたいんですけれども。はい、KF のカメラ内ロー現像でございますね。承知いたしました。では一緒にやっていきましょう。はい、カメラの操作の画面に切り替えさせていただきます。まずはカメラの電源を入れていただきまして再生ボタンを押していただきます。はい、電源を入れて再生ボタン、はい、ロー現像する画像を選択していただきます。はい、次にこちら十字キー下 WB ボタンを押します。はい、そうするとアイコンがたくさん並んだ画面モードパレットが出てきます。はい、その中からロー展開を選択します。はい、1枚だけ画像を選択したい場合は1画像を選択、何枚かまとめて現像したい場合は複数画像選択、フォルダーを選択したい場合はフォルダー選択を選択してください。今回は1画像選択を選択してみます。各設定のアイコンが表示されますのでお好みに合わせて設定していただき最後に右下の JPEG 保存を押します。よろしければ保存します。続けて現像を行いたい場合は継続、終了したい場合は終了を選択します。以上となりますが何かご質問ございますでしょうか。いえ、ありません。わかりやすくてとても良かったです。ありがとうございました。ありがとうございました。さて、円卓オンライン相談室はいかがでしたか。電話では理解しにくい内容も実際にカメラの画面を見ながらだと理解しやすいですね。皆様も聞いてみたいことがありましたらぜひご活用ください。本日はご視聴ありがとうございました。